本日ご紹介するのはスノーピーク焚き火台 L です。で今この専用収納ケースの方に入っているわけですが、ちょっと実際にちょっと出してみたいと思います。はい、出してみるとこのような形になっているんですが、こちらの焚き火台4枚の三角パネルを、パイプで連結したシンプルかつタフな設計となっております。で開き方もここからこのように開いていただければ簡単に立つことができますね。で設営も開いて地面に置くだけのこれで完了です。サイズは全部で3種類。サイズ、各サイズ調理を楽しむためのオプションも非常に充実しております。こちら焚き火台ですね、設置した後にこのような炭床プロですね、こういう各種サイズもありますので、このように設置していただくと。でフィールドによってこの下に、プレートとかを使ったりもします。あとはこちら焚き火台なんですが、一応炭を無駄にしないような作りになっていまして、この上に例えばダッチオーブンを使用して料理される時なんかはこのようなダッチ周りのものを使っていただいて、こういうふうに置くとこの中に炭を引いていただくという、非常にすごくシンプルで料理なんかも簡単にできますし、焚き火だけで楽しむことも非常に簡単にできます。はい、以上。